呼吸音。どこへでも行けるから、あなたは私のためにもう十分すぎるほど生きた。私の知らないところで、あなたは生きるために一生懸命に、傷ついた後、病を持ちながら生き続け、回復して今に至ることを告げてくれた。あなたも私も回復して生きる。新しく生きるために、どこへでも行けるように、横になれば私たちのミクロが呼吸音をなしている。どうしてと今まで抱えてくれたことへの感謝は両方の手のひらのように一緒になって、私もあなたのために十分すぎるほど生きていたい。鳥の声が聞こえ、川の上流から海へ一心に鳥たちが星座を作りに飛んでいく。それを毎朝見ている。願いは自分で叶えるもので、新しい命を望むなら叶えよう。一緒に物語を紡ごう。どうなったとしても、あなたが私も幸せでありますように。